プロジェクト世界夏休みラジオ。皆さんこんばんは。ひなわり主役の中島由紀です。皆さんこんばんは。星野一華役の野口瑠璃子です。この番組はスマートフォンゲームプロジェクト世界カラフルステージフューチャリング初音ミクに出演する私たちが夏休み期間に合わせて8月中ユニットごとにお届けしていくラジオ番組となっております。どうもこんにちは。こんにちは。あ、ごきげんよう。ごきげんよう。どうしたどうした。4日目。いやいやだからこれあのね、このタイトルコール毎回撮ってるんですよ。撮ってるんですよ。撮ってるから、ええ、あのなんていうんですかね、ちょっとシチュエーションっていうかね、うん、こう変えてくださいみたいな、ね、ええ、違うよね。そうそうそう、うん、出してくださいって言われたんで、ちょっと今回4日目からはちょっと優雅な感じでね、優雅な感じでお届け、うん、夏の風をお届けしていきたいと思います。人力かよって。はい、じゃあ早速お便り紹介していきましょう。はい、お願いします。はい、ラジオネーム竹とろさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。レオニードの方々、こんにーど。こんにーど。語呂語呂合わせ悪くてすみません。AAO のような気合が入りそうなセリフを作ってほしいです。なんだ。こんにーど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 。ちょ、気合はあんま入りない。気合。気合が入りそうな。でもなんかそのうちお話の中でこうライブ本番前のエンジンのシーンとかなんかできそう。ありそう。これ気になるな。あるんじゃないの。私たちが作っちゃったらいいじゃん。今もう私レオレオ2しか出てこない。かわいいかわいいかわいい。レオレオ2いいじゃないですか。ダサすぎると。これがこれが本当になってはいけない。まあここだけじゃないですか、ね、多分レオレオ2レオレオ2でね、皆さん2日間っていうかあと3日間か。4日目から追加されたレオレオ2、レオレオ2、皆さんレオレオ2。じゃあハッシュタグ、うん、プロセカ夏休みラジオで、うん、レオレオにって気合が入りそうなセリフって書いてあるけど、ね、ちょっと入りないかもしれない。レオレオに、うん、でって、はい、歯を食いしばる感じで、ね、みたいな。むちゃくちゃむちゃくちゃむちゃくちゃ。今書いてもらおう。こうせーのって言ったらこういうあのハッシュタグでつぶやいてくださいね。おおおお。ハッシュタグか、まあ、YouTube のこれチャットみたいなのってあるんですか。プレミア放送みたいな感じするんですか。あ、じゃあ YouTube 見てる人もリ、うんうん、アルタイムで見てる人も、うん、じゃあ書いていただきましょうね。やりましょう。いきましょうね。せーの、レオレオになんだなんだこの団体みたいな。盛り上がった盛り上がった盛り上がったな。見える見える、もう文字が見えるわ。いっぱい書いてくれてる。ありがとうございます。ありがとうございます。嬉しいです。レオレオに流行らせていただきましょうね。はい、ということでね、本日も始めていきましょう、はい、本日も夏休みラジオスタート。この番組はプロジェクト世界カラフルステージフィーチャリング初音ミクの提供でお送りします。4日目はこんな企画をお届けします。プロセカ思い出のシーン。イエーイ。はい、今回はレオニードの印象深かったシナリオやシーンについて語っていきたいと思います、うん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 、ということでね、早速、うん、私野口が印象に残ったシーンなんですけれども、イベントリゾネートウィズユーで一華が志保にプロを目指すと伝える場面を選ばせていただきました。もうあそこは感動した。いや本当に、まあ、この場面に限らず、うんうん、まあ、このイベント自体がね、うん、もうものすごいレオニにとっての大事な大事なイベントで、大きな一歩になったイベントね、だと思うんですけど、うんうんうん、まあ、その私がこう一連の流れでいいなと思ったのが、うんうんうん、あのプロになる覚悟はあるのかどうかっていうのをみんながおのおの考えたじゃないですか、うんうん、で結局そのみんなが伝えたことがプロになる覚悟があるかどうかは分かんないけど、うん、分かんないんだけど師匠と一緒にやりたいよっていうのをこう素直に伝えたところがいいなと思って、うん、なんかこう断言するんじゃなくて、うん、あります覚悟じゃなくて、うんうんうん、分かんないけど音楽やりたいよね一緒にってなったのが、うんうん、あ、なんかレオニらしくてね、いいなって。それがもうちょっと一華らしいというか、うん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 、あのシーンでこうまっすぐ伝えてるのが、うん、こう一華にとっても成長なんだなみたいなね。いや本当にそうだし、あのしかもそこのあの場面でこう一枚絵が出たじゃないですか。出てた。スチルがあの志保の手を取ってこう、うんうん、
まっすぐ訴えかけてるシーンがもうあれか感動的でしたよね。初めて台本読んだ時、へえみたいな、なんてもの書いてるんすか、本当にそう、いい話だみたいな、ね、なんかまあ一華的にはその、まあ普段やっぱそんなに自己主張が激しいタイプではないからこそ、あの場面でこう資本にまっすぐぶつかっていったところが、あ本当にね、そう成長したんだなって思うし、かっこいいなって思いましたね。確かにバンドっていいなって思う。いや本当にね、まあこれからね大変なことはあるだろうけど、きっと、うん、でもね楽しみだなっていう気持ちの方が大きいですよね。レオニが今後バンドとしてどうやっていくのか、ねね、曲を作ったりだとかねえねえねえ、ね、あるからなんかどんな楽曲がね今後できるのかみたいなのもすごい気になりますもんね、いやなんかもうレオニって本当エモい塊、だなみたいな、本当一緒に青春をこう見守って追いかけていくなっていうのがもう強く思いますね。まあね、こうまだこう高校生だからゆえのこうね、こうちょっと、不器用な感じっていうのがすごい現れてて、それがなんかリアルだなって、本当にリアル感じますよね、心のね、やっぱこのシーンは感動します。感動した一華がね、まっすぐに伝えるシーン、一緒にやろうって、本当になんでしおちゃんうんって言わないんだよ、まあまあ、もうみんなの気持ちが分かる、しお、ね、の気持ちも分かるんだよっていう、ね、悩んでたんだねって、本当にこちら本当にいいイベントだなと、本当です、素晴らしいストーリーを見せていただいたなと思って選ばせていただきました、はい、素晴らしいです、うん、嬉しい。じゃあ続いて私が印象に残ったシーンでございますが、はい、レオニードのメインストーリーの19話、を選ばせていただきまして、まあ、なんでかっていうと、まあ、ここではまあ各々がこう思いをやっとぶつけるわけじゃないですか、ボロボロちょっと泣いたりうるうるさせながらしてるシーンなんで、感動した、感動した、本当にこうなんか、やっと組めてよかったみたいな、いや本当にね、曲折あって、やっとみんながこう思いを伝えてっていうところ ね、このぽっかり空いてた空白の期間が、このみんながこうおのおの思ってたことだったりとか、そういうのを直接話せたことによって、こう、あ埋まったなっていうのがすごい感じて、確かに、いや本当にこのシーンは感動したし、もうほなみの泣き声でこっちも泣くみたいな、本当にイベントストーリーシアターで、あメインストーリーも一緒に振り返ったじゃないですか、やりましたね、あの時やばかったですもん、もうあ泣くと思って、そう涙をこらえるのに我慢何度もしたっていう本当にレオニは泣くのよ、本当に泣ける、泣いちゃう。でその後に、その20話かなんかでこうほなちゃんがお友達にこう、まあバンドがどうのこうのとか、志保のことを話したりとか、こう打ち明けるシーンのところで、こうさきちゃんとこういちかと志保ちゃんとこうみんなで見てる姿がなんか微笑ましいなとか、あやっとなんかこう日常じゃないですけど、こうレオニメンバーのこうあったかいストーリーが動き始めるんだなって感じて、いや確かにそこも好きなシーン全部好きなシーン、全部好きなシーン、ほんとね、こうやっぱメインストーリーってやっぱちょっとギスギスしてる部分もあったり、まあ ねちょっと心苦しいねところもあったりもしたんですけ ど、やっぱこうなんかね、やっぱレオニードっていう、まあ一番最初のお話で、まあ基盤になってるわけなんで、こうこれは絶対に見といてほしいというか、外せない、外せない、ここを経て今のレオニがあるっていうのがね、ありますよね。幼少期が見れるのもここですから、そうだぞ、変わってない手法が見れるぞ、変わってない手法が見れるぞいちかちゃんたち可愛いぞ、みんな可愛いぞ、あ、ほんと可愛い、あの絵可愛い、あのかジャングルジムのもっとなんかそのね、幼少期の時にこうバンドやってたみたいな、あのもっと見たいなって、あの時思いましたよね。確かに、ねどんな曲やってたんだろうとか、確かに可愛いだろうな。でもその年齢からやってるってだいぶ上手くねって私は思ったりとかしたんですけど、確かに確かにみんなすごくないって、普通にすごくないって、ねいやでも本当すごい、こうなんかちょっとねレゾネートウィズユーの話に戻っちゃいますけど、
お話の中で、こう前やっぱぶっつけ本番でライブしたじゃないですか。 ありましたね。あの中で各々一人一人が、あ、うん、今やべえみたいなあれに気づいてるのが正直びっくりというか、すごいなと、ちゃんとこう見えてるっていうかね、うん、絶対無理だと思って私そんな初めてのこう経験でこうなんかいろいろ俯瞰してみながら、うん、確かに私たち今やばいんだ頑張ろうみたいな思えないよと思って、確かに頭真っ白になっちゃうのが ね普通だけど、なんかもう、あ、もう一曲終わりました、帰ってきました、何がありましたみたいな感じで戻ってね、来そうだからさ、各々がやんなきゃ、ね、頑張んなきゃ、ね、思い伝えなきゃみたいな感じが、あれもすごい感動した、うん、本当によかった、ね、やっぱあのいおりさんがね、うん、素晴らしい人なんだなっていうのをなんか1日目かなんかにも話したりしますけどいおりさんは素晴らしい人です。やっぱ今後も出てきてほしいなって感じですね。今後どんなこうシーンが見たいとかあります？レオニで。うわー、なんだろうな。でもなバンドだし、まあ、もちろんやっぱライブの場面は見たいし、まあ、日常の楽しいとこも見たいかな、ね、やっぱりなんかレオニってうってなるのが多いから、なんかただただ楽しいみたいなレオニもまあまあ見てみたいかなとは思いますけど ね、こうなんか一日ひたすら遊びまくって、はあ疲れたって言って電車の中で寝てる姿とか見たいですね。もう浮かんできちゃった、もう浮かんできちゃった、もう浮かんできちゃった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 、あ、いいな、ハードイラスト出てきちゃうな実装されてないけど妄想で出ちゃうなみたいな。いや、ね、いいですね、この青春っていうのがいいですよね。また本当に学校ってやっぱ本当いろんなドラマが、ね、生まれるし、なんかねレオニは本当幸せになってくれる。青春時代の思い出とかあります？青春時代の思い出、あ聞いてよかったやべえやつだと思われる。そんなやべえやつではないんですけどでもダンス部入ってたんですもん。ダンスはですね部活じゃなくて、外部でというか、うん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 、ダンス教室に通ってたので、でも確かに学校の思い出よりそっちのダンスの記憶の方が大きいかな、うんうん、友情が厚分厚そう。確かに年齢層がもうほんと違う学校の子たちがわっと集まって、うんうんうん、もう先輩後輩関係なく楽しかったので、うんうん、いや、なんかいい時間を過ごしてたような気がしますね。だってやっぱこうったな、動きを全部合わせなきゃいけないじゃないですか、うん、そうですね。そう考えると、うん、こうね、気持ちも一つにまとまってないとこうブレてきちゃうのかなって思ったりもするし、うん、でもなんかうちの教室って、はい、なんかコントとかやらされててそれはどういうことそれは一体どこでコントが入るんですかね。なんか小芝居が入ったりとかするようなね。あ、じゃあダンスの中で。いや、なんか違うんです、こういうコーナーみたいな。うちのね、先生がそういう人でねそれを詳しく聞きたいんですけど本当にで、どんな役をやられたんですか、徳さんは。ちなみになんか、例えばちっちゃい頃なんですけど、うん、まあ、忍者の演目があって、その忍者の先輩2人と、うん、ちっちゃい子の本当幼稚園ぐらいの子たちと一緒になって、うん、忍者の特訓をしようみたいな、まあまあそういう感じではあるんですけど、なんかセリフもとかもあって、次はなんとかピーみたいなそういうなんか一体ダンスにどう生かされるのか、なんか途中で曲かかって踊ったりみたいな、ちょっとなんかミュージカルっぽい感じというか、そうかもですね、そういった方が伝わるかもしれない、うんうん、そんな感じある意味青春感ありますよね。青春感なのかな、いろいろやらされてたな不思議な 部活じゃないよ、教室ですね。教室楽しい楽しい、変な集団だったな、愛すべき集団、愛すべき集団だったなと思いますけど私高校軽音楽部だったんですけど、あ、なるほど。ちょっとなんかこのレオニのなんだろうお話がちょっとわかるというか、そうだ、こうなんか絶対そうですよね、ぶつかる感じはちょっとわかるわかるみたいな、うん、あ、やっぱあるんだ。いや、温度差ってあると思って、まあそうかこうなんかちょっと触ってみたいで入ってきた子もいれば、うんうん、こうがっつり触りたいっていう子もいればで、うんうん、そういう温度差でこうなんかこうなんか練習の進み具合でちょっとバチバチしちゃったりとか、うん、こう楽曲の選曲でバチバチしたりとか、あ、そこもあるんだ。そうなんですよ。なんか自分たちは別にオリジナルで曲を作ってとかはなかったんですけど、うんうんうん、こうカバー楽曲をするみたいな感じでカバーするにあたって、うんうんうん、
じゃあどんな楽曲にしようみたいな、うん、私はこれがいい、ギターが難しくて弾けませんとか、ね、ってなって、じゃあこれはどう、うん、それはちょっとドラムが無理ですか、みたいな難しい、そういうちょっとあるあるはでもありましたね。そうなんだ。でもなんか文化祭で、うん、こう普段だったら夜遅くまで入れないですけど、こうリハーサルってこう1日目が終わった後にこう2日目の朝にこう発表してたんで、いつも原音部ってなんで、その夜にリハーサルをしてたんですよ。だから特別ちょっと長めに学校に入れるみたいな感じで、それは結構青春でしたね。あ、確かに夜の学校でちょっとテンション上がりますよね。7時だけどいるぜみたいな、学校にいるぜひみたいなこんな時間にいちゃうよみたいな、ううみたいな、楽しい感じで楽しんでましたね。いいなあ、かお前憧れだな、文化祭とバンドみたいな、ねね、めちゃくちゃ憧れる。文化祭でやってほしい。いや、もう絶対やってほしい。レオにやってほしい。レオに時期が来たら絶対にやってほしい、ね、お願いします。緊張しちゃう、もう今から緊張しちゃう、今から緊張しちゃう大丈夫かな、うちの子たちみたいな、ね、いや、いろいろ夢が膨らみますね。皆さんお楽しみにしていてください。はい、ということでね、うん、こちらの今お話ししたイベントストーリーはですね、うん、レオニードのイベントストーリー、うん、ゲーム内のね、うんうん、イベントストーリーというとこから見れますので、はい、ぜひ見てみてください。お願いします。以上、プロセカ思い出のシーンでした。プロジェクト世界夏休みラジオ4日目、エンディングのお時間です。うん、ありがとうございました。本当に、いやー、なんか野口さん的に入ってみたかった部活とかあったりしました？うん、いや、でも軽音部は憧れはありましたね。うんうん、うちでもなんかね、フォークソング同好会みたいなアコースティックなのはあって、でもなんとなく当時はなんかこうギターギュインみたいな、そういうバンドへの憧れがちょっとあって、アコースティック系だと違うのかなとか思ってちょっと断念みたいなのしましたけどね。じゃあがっつりバンド系のができる軽音楽部みたいなんだったら入りたかった、うん、入りたかったですね。え、どのパートで入りたかったですか？いや、多分ギターをね、やりたかったんだと思うんですよね。練習したかったんだろうなと思うけど触ったことはない。あのね、アコギがあるんですよ。父がもともと弾いてて。あ、そうなんですね。そうなんですよ、あるんですけどね。弾き語りできちゃいますね。いや、何回も断念して私も実はエレアコ買ったことあるんですけど。あ、なるほど、すごい、すごい、ちょっとね、お家に飾ってインテリアとして、ね、ちょっともう何年もエレアコに触ってないので、いやいや、もう久しぶりに見たら弦が錆びてるびっくりしました。ちょっと私自分でこう楽器を修理とかそういうメンテナンスできないんで、ちょっともう本当にもう眺めるしかできなくておしゃれだなって、うん、弾けたらよかったな、いい形だな、本当にその時はすごい思いました。でも見たいですね、野口さんがこうギター弾いてるところが。いや、本当ですか。なんかね、こういちかもそうだし、ギターをね、うんうん、弾いてるキャラクターね多いから、うんうんうん、それもねトライしたいなっていう憧れはね、ずっとあるんですけどね。まあ何分ちょっとやっぱ指がね追いつかないの。関係ない、追いつかない気持ち、気持ちいいって慣れたらいける、きっと確かに、またね、いつか、いつかね、いつかっつって、いつか触る日が来るかもしれません。まだきっと来るかもしれない、はい、楽しみにしてはい、ということで ね、4日目がもう終わってしまうんですね、はい、あら、早いですね。意外ともう折り返しですから。本当だ、あと2日しかないです。あれら、5日と6日と、楽しんでくれてますか、皆さん。楽しんでくれてますか、夏休み。ねえ、ねえ、なんだったっけ、なんだったっけ、レオ、レオ2だっけ、レオ、そう、ちょっと忘れて、もう忘れた、忘れた、自分から忘れた、レオ、レオ2の存在を、レオ、レオ2、消してしまって、そう、あの、書いてください、思い出したらレオ、レオ2って、レオ、レオ2って書いてくださいね。不意に私たちが言うかもしれない。あ、確かに、もう一生言わないかもしれないしそっちの方が高いかな、可能性はな、可能性ありますね。はい、ということでね、そろそろお時間ですかね。はい、そうですね、はい、ではまた明日お会いしましょう、うん、ここまでのお相手は野口瑠璃子と中島由紀でした。バイバイ。この番組はプロジェクト世界カラフルステージフィーチャリング初音ミクの提供でお送りしました。